皆さん、こんにちは。私たちのチャンネルへようこそ。先日、BTS のジミンがパリ、ファッション、ウィーク2026に登場したことで、世界のファッション界は大きな話題となりました。ディオールのグローバルアンバサダーであるジミンは、ディオール、リメンズ2026春かファッションショーに登場した高級車から降り立つや否や、注目を集めました。何千人ものファンとメディアが、このスーパースターを一目見ようと、会場に詰めかけました。大胆なスタイルでエレガントな黒のスーツを着こなし、ブレザーの襟を開けてカリスマ性あふれる魅力をあらわにしたジミンは、会場にいた全員の注目を集めました。彼の姿はファッショナブルなだけでなく、比類なきグローバルアイコンとしてのオーラを放っていました。ディオールの CEO 自らがジミンのために素晴らしい価値のある特別な贈り物を用意したというニュースが広まると、会場の興奮はさらに高まりました。この贈り物は、ただの贈り物ではなく、ディオールの人気を新たな高みへと押し上げたジミンの貢献への感謝の象徴だと言われていました。イベントのレッドカーペットを歩く間、ジミンは自信に満ちた表情を見せただけでなく、温かい笑顔でファンに手を振っていました。そのシンプルな笑顔は、それを見た何千もの人々の目を魅了したようでした。世界中の様々なメディアのカメラが、ジミンの一挙手一投足を即座に捉えました。ジミンの一挙手一投足は、世界のファッション界における歴史的な瞬間として認識され、一瞬たりとも見逃されませんでした。会場の雰囲気をさらに盛り上げたのは、ジミンが入場した際、ほぼすべての指に豪華な指輪をずらりと並べているように見えたことでした。ファンはすぐに推測しました。これらの指輪はディオールからの特別な贈り物の一部なのだろうか？複数のファッション関係者によると、ジミンが受け取った贈り物は数十億ルピア相当と推定され、ソーシャルメディア上でファンの間で熱狂的な議論が巻き起こりました。ハッシュタグジミンディオールギフトというハッシュタグは、わずか数分で世界中でトレンド入りしました。さらに、ジミンは独特なデザインのネックレスを身につけている姿も目撃されました。これは、世界でごく少数の要人しか所有していない限定版のディオールコレクションだと言われています。この事実は、ジミンが CEO から特別な待遇を受けているという噂をさらに強固なものにしました。ジミンとディオールブランドの密接な関係はもはや秘密ではありません。グローバルアンバサダーに就任して以来、ジミンは常に注目を集め、ブランドイメージの向上に貢献してきました。ディオールがこれほどまでに価値のある特別な贈り物をあえて提供したのも当然と言えるでしょう。ファッション専門家によると、ジミンの今回のイベントへの出席は単なる招待状ではなく、ジミンを通してディオールの世界的な影響力を示すための壮大な戦略だったとのことです。VIP ゲストと共に最前列に座ったジミンは、再び優しい笑顔を見せました。カメラは彼に焦点を合わせ、スポットライトはディオールコレクションから彼の紛れもないオーラへと移りました。ディオールの CEO が VIP エリアでジミンに近づいたという驚きの瞬間がありました。この瞬間、様々な憶測が飛び交いました。あの素敵な贈り物が贈られた瞬間だったのでしょうか？目撃者たちは、ディオールのロゴがあしらわれた特別な箱がジミンに手渡されるのを見たと報告しています。箱は小ぶりながらも非常に豪華に見え、一体何が入っているのかという好奇心をかき立てました。ネットユーザーの中には、贈り物はダイヤモンドの指輪やネックレスといった希少な宝石ではないかと推測する人もいれば、世界に数本しかない限定版の腕時計ではないかと推測する人もいました。中身がどうであれ、この贈り物はアーミーやファッションファンの間で話題となっています。誰もがその価値を知りたがっています。そして、なぜディオールがジミンに贈ったのか。このイベントにジミンが出席したことで、彼は世界的なファッションアイコンとしての地位をさらに確固たるものにしました。
彼は単なる K-POP アイドルではなく、国際的なエンターテインメントとファッション業界の垣根を打ち破る世界的なトレンドセッターなのです。一方、世界の主要メディアは自民の存在について長文の記事を書き始めた。Vogueからエルまで、このニュースが何百万人もの読者の注目を集めることを知り、自民の写真を一面で掲載しようと競い合った。最も驚くべきことに、信頼できる情報筋によると、ディオールは来年、自民との独占キャンペーンを計画しているという。これは、自民がラグジュアリーブランドの顔としての地位をさらに強固にするだろうと期待されている。アーミーだけでなく、世界中のファッショニスタたちも、今年のパリ、ファッション、ウィークでの自民のスタイルは、ファッションショーの歴史に残る最も象徴的な瞬間の一つだと認めた。彼の存在は、自民が単なる音楽スターではなく、ラグジュアリーなライフスタイルの象徴でもあることを証明しているようだ。そして今、依然として残る最大の疑問は、ディオール CEO が自民に送った特別な贈り物の中身が一体何だったのか、ということだ。それが何であれ、一つ確かなことは、この瞬間は自民のキャリア、そしてディオールと世界のセレブリティとのコラボレーションの歴史において、最もセンセーショナルなサプライズの一つとして永遠に記憶されるだろうということだ。ディオール CEO からの謎めいた贈り物のニュースが報じられると、会場の雰囲気はますます熱狂的になった。ファンは自民の名前を叫び、カメラは休みなく回り続けた。自民の小さな動き、手を振ることからさりげない笑顔まで、すべてがニュースの見出しになるようだった。イベントに出席していたファッション専門家たちは、自民がクラシックなスタイルとモダンなタッチを巧みに融合させていると称賛した。シャツを脱いだ黒のブレザーは大胆な印象を与え、指を飾るジュエリーは誰もが見逃せない華やかなオーラを醸し出していた。多くのファッション評論家は、自民が今年のパリ、ファッション、ウィークに出席したことは単なる招待状ではなく、K-POP セレブリティと世界のファッション界の関係を再定義する重要な瞬間だったと指摘しています。ディオール CEO からの贈り物の中身に関する噂が沸騰しています。複数のファッションジャーナリストは、贈り物は数十万ドル相当の希少なジュエリーコレクションである可能性が高いと報じています。しかし、ディオール自体は沈黙を守り、世間の憶測に任せています。興味深いことに、目撃